マサトパイルドライブやっちゃうよお返し何？俺マサトやろ。ここはしんちゃんにやってもらったね。俺は向こうが言うんちゃうわ。サントさんの真似をするマサントをさらに真似するしんちゃんが今日はちょっと滑ってくれるそうなんで皆さんとくとご覧ください。はい、しんちゃん言ってます。はい、先輩しんちゃん息ですよ。しんちゃん息です。まっすぐ生きるで若いね。若いお父さんダメですね。サトシ滑るか今日男前やねやここです先輩が先輩安定的に走るいかんてっぺんおらお前てっぺんまで行かなくまいおまさと今日滑らんがいそこまで帯テープまで行き滑らんにおって大体よクロックス上がるにしんどい。しんどい皆さん、去年半年ぐらい前にですねマサントがこけたこのシーン、サントさんの真似をするマサントのさらにその真似をするしんちゃんがもう一回真似するそうなんでお付き合いいただければと思います。はい、じゃあ OK。 はい、痛い先輩ちょっとねしんちゃんね今あんま飛ばなかったんで飛んでくださいよはいじゃあお願いします。はいいかんなこれ。はい。
マサント先輩疲れたんですかそらまあ疲れますわね。もう年寄り組になっちゃいやめちょきやもう若いしが引き交うもん先輩、まだ4時15分ですよ。あ、ちょっと早いがないです。人ねぎしょうぜもう急はいかんすよ。ノンストップです。今日チキン対決やろ。だけどもう対決せんでも勝ったけこれがすごい。まあそれは勝ったっすね。勝つのは勝ったっすね。どただ誰が焼いたかわからんだ誰が焼いたかはわからんですね。目がもうだサトシがかっこいいね。かっこいいですか。俺はかっこいいと思う。かっこいいですか。うん、かっこいいと思う。だってみんなよりはかっこいいと思うで。だってうちの娘らからも評判でかっこいいねこの人。なんか全員意義ありって全員が言うたら今日の片付けよろしくねなんつかそれひどいやっぱりでしょ昭和の生まれのから見たらやけど平成から生まれたらかっこいいからね。やっぱり私がちゃんとやったきや。そこは言うの。それが意味わからないよ。はい、しんちゃんの娘さんが作ったカレーです。しんちゃんじゃないですよ。しんちゃんじゃないですよ。はい。しんちゃんこれぐたぐたです。今日いただきます。メリーカレー。あ、やってよ。もうさんから言うたらまずいで。いやいや、おいしい。あ、おいしいおいしい。普通のカレーやな。全然おいしいおいしい。ちょっと甘口にしてるね。うん。はい、しんちゃんがフライングして切ってますよ。あっさり切ってますよ。じゃあ、サトシ君出してもらいましょうか。はい。明日やないがすぐ振り出したよ。皆さん、こっからサトシがタークを買いました。ありましたよサトシがタークを買ったんで、サトシと対決、チキンの対決をするそうです。あ、皆さんどうでもいいですよね。間違いない。そこはどうでもいいですよね、ど本当。うでもはい、はい。僕も半ば本当どうでもいいかなと思ってますけど、まあこれはね、取っとかないと。はい。お前余裕やね。余裕やね。対決やのにカレー食いが。気分を落ち着かせてるのあ、そうなんだ。なんとですね、サトシはタークは買ったんですけど、チキンは買わないということで、今、しんちゃんからいただきました。非常に申し訳ないです。あっと早くもしんちゃんや。ちょっと若干フライング気味ですけど。先走りなんとかが出てますね。見てください。元師匠がヘラヘラしてますよ。サトシお
前言うちょうけど、お前、もう何回もやってきちゅうきね。もう何回も師匠、元師匠と師匠の見て、これで失敗したらもうほんま恥ずかしいで。何か入れましたよ今。ビール見ました入れました。ビール見ましたちょっと条件変わってきますよ。上下変わってきますね。変わってきますね。変わってきますね。串焼きはできません。師匠なんか言ってあげてください。まだいい。串焼きはできません。もうマサンとはね、わけが分かってないきね。正直串焼きはできません。先輩蓋貸してくれません？こういうのはええか。あ、こういうの置いてきた。歌も持てないわかや。本体がいるでしょ、本体が。大歌言うなよ。どんだけもっちゅうが。これがええね。ナチュラルやね。いや、どんだけもっちゅうが。これはえ先輩、ほんで一言なんです。ほんで一言なんです。おかしいおかしい。早いな。いいことよ。ちょっと。見たらいかんで、まだ。元気元気。どうなん元師匠。やけど。焼けてないで。どうなんや。どうですかね。判定ランプは出ました。判定ランプ。アンテナンプ。判定ランプ。お前らタークって熱い鉄板じゃん。俺もこれ熱い。いや。むつこいもんばっかり食わんでもお茶でもこうやありがとうございます。あったかいお茶。どうぞありがとうございます。緊張がやばいよ。どうなんすか。これも熱いで。これも。あ、お茶でいきますか。そういういいですかね。そういうこと。やけ中。おー。バッチリじゃないですか。はい。じゃあ、しんちゃんのチキンステーキをいただきます。あ、うまい。まさかさん、お願いします。師匠の判定。師匠。師匠。師匠。子供。あのね、これね、ちょっと、先輩がおらんき、いかんけど、先輩がこの間焼いたやつら美味しいで。美味しい。サトシ、焼けろ。神のみぞ知る。サトシ、お前、そういや、この間、コメント来しとったね。ターク持つ資格なし。テフロンで上等っつってしてましたね。来とったね。それ今日はそのお名を返上しますよ。返上する。タークは誰でも買えるんです。いや、俺もビビったなって。なんでターク買うのに資格がいるんやと思って。どこの試験場行ったら資格取れるんやなと思って。先輩何でもいいのでもらえると。サトシ行きます。おい。
判定ライト、引かないで判定ライト。どうぞどうぞ。自宅から、焼けちゅうね。やったね。焼けちゅうね。感じじゃないですか。しんちゃん、早終わった。でもないもん、鍋の中。焼けちゅうね。3代目でいいです。いや、僕申し訳ないですけど、2人より綺麗に焼けてると。一回やって、生さ失敗してもね。ね、皆さん、一言言うときますけど、チキンは、そんなに難しくはないんで、マサントが、下手なだけですからね。これ別にどうってことはないんですよ。しんちゃん、判定お願いします。醤油入ってないの僕は。おー、うまいんや、おい。これ美味しい。いただきます。サトシ焼けました。サトシ焼けました。サトシ焼けました。皆さん、サトシ焼けました。ついに。美味しい。皆さん興味のある方、サトシまで。本当に、もうチキン焼けるようになりましたんで、やっとね、もうお付き合いできるんじゃないかという、ね、みんな思ってるもんね。お願いします。高知県はみんな焼けますよ。焼けます。痛い。先輩、ちょっとね、しんちゃんね、今あんま飛ばなかったんで、飛んでくださいよ。はい、じゃあ、お願いします。はい。いかんな、これ。はい。マサント。滑らんに落ちると一番大体よ、クロックス上がるにしんどい。しんどい。皆さん、去年半年ぐらい前にですね、マサントがこけたこのシーン、サントさんの真似をするマサントの、さらにその真似をするしんちゃんが、もう一回真似するそうなんで、お付き合いいただければと思います。はい、じゃあ OK。はい。
はい、しんちゃん行ってます。はい、先輩、しんちゃん勢いですよ。しんちゃん勢いです。まっすぐ勢いで若いね。若い。確かに、自宅に行かな無理じゃん。自宅に。お父さんダメですね。サトシ滑るか今日。男前やねや。ここです先輩が先輩安定的に走るよいかんいかんいかんてっぺんてっぺんほらお前てっぺんまで行かなくまいタイトルしたらゆるいちゃうき。おらまさと今日滑らんがいそこまで帯テープまでやき先輩疲れたんですかそらまあ疲れますわね年寄り組になっちゃいやめちょきやも若いしな、引っかかるもん。先輩まだ4時15分っすよちょっと早いがないです人に一緒で。もう急いかんっすよ、本当。ノンストップです今日チキン対決やろ。だけど、もう対決せんでも勝ったけこれがすごい。まあそれは勝ったっすね、勝つのは勝ったっすねど。誰が焼いたかわからんだ。誰が焼いたかは分からんですね目がもうだ。サトシがかっこいいですね。かっこいいですか俺はかっこいいと思う。かっこいいですかうん、かっこいいと思う。マサトパイルドライブやっちゃうよお返し何？俺マサトやろ。僕はしんちゃんにやってもらったね。俺は向こうが見るんちゃうかな。サントさんの真似をする、まあ、サントをさらに真似するしんちゃんが今日はちょっと滑ってくれるそうなんで皆さんとくとご覧ください。